お手紙おはがきはね本当に素晴らしくて、これも本当はご紹介したいんですが、今日は時間の関係でご紹介できません。来週にご紹介するということにいたしますが、実は不覚にもね、今日はTBS の前の一心という喫茶店で皆さんのお手紙ずっと読んでたんですがね、もう本当3通目ぐらいからね、サングラスはめないと恥ずかしくて読めない、つまりもう涙がボロボロ出てくるような、そんなねあったかいお手紙いただきましてね、ご紹介したいのは山々なんでございますが、来週でございます。そんな中で、近頃小島健吾が気に入っている本があります。夜の怪物という木村康子さんの絵本でございましたね、ポプラ社のピクチャーブックっていうところから250円、手軽な安さといいますか、割合買いやすい値段でございます。木村康子さんというのはね、パックンオオカミと食いしん坊とかね、それから食べちゃうぞとかね、変な子が来たとかね、もう本当にこれはね、食いしん坊でしかも怪物が出てくる、そういう絵本なんですが、とても楽しくて、この夜の怪物という本もね、出てくるこの夜の怪物っていうのはね、なんか釣り柄に風呂敷かぶせたみたいな、そんな怪物で、夜になると夜の怪物が出るね、で何でも食べちゃうんです。である日ピシッピシッって四角い卵の中からね、なんか変な子が、鳥の赤ちゃんが生まれてきて、よしついでに食べちゃうぞってことになるんですが、なんだか嫌になれなれしいんです、この赤ちゃんがね。でこの怪物の頭の上なんか滑り台にして遊んでる。そういえば俺にも似てるぞ、よしよし大きくしてから食べてやる、こういうことになって、たくさん食べろよ、ほんと大きくなるんだぞ、いろんなもん、ビンゴだとかお魚なんかをこのね、やるんです。で、可愛がってる様子が書いてあったりしてね、チビは毎日大きくなっていく、なんてくだりがあって、それで今度はね、鳥がリンゴの木にかぶりついてる絵なんかがありましてね、いいぞ、そろそろ食べ頃だ、とって見てると、そのリンゴを食べようとしてたそのちっちゃい鳥がね、ハゲタカみたいのに襲われちゃうんです。で、キャーうわーペチャー今度落ちてくんです。ね、大変だ、これチビしっかりしろ、死んじゃダメだ、元気になってくれよ、夜の怪物のおかげでこの看病してあげてね、これ助かるんです。やがてチビはすっかり元気になった。でもある日、夜の怪物が留守の間に南へ飛ぶ鳥たちの群れが言った。君もおいでよ、寒い冬が来る前に暖かい島へ行こうよ。それはチビにそっくりな鳥たちだった。あ、チビがいない、どこに行ったの、出ておいでよ。夜の怪物はチビを探して歩いた。でもチビは今は仲間と南の島へ向かっている。どこに行ったの僕のチビちゃん、帰ってこいよ、もう食べるなんて言わないからさ。夕日を見ながらね、この釣り鐘型の夜の怪物が、西の方を見て泣いてる絵があって、おしまいという、これいいですね。これぜひ今週のおすすめね、夜の怪物、木村康子さん、ポプラ社から出ております。